アンリアルエンジンを使って理想のゲームを自分で作りたい。そのために僕が描いたキャラクターを 3D モデルできるようになりたい。ということで始まったブレンダー講座。引き続き株式会社ヒストリアの黒沢さんに講師を務めていただきます。もうなんか人型のバランスとかを調整していただいて、これを使うのはいいんじゃないかと思います。うわ、さっきのやつ一応こんな感じですかね。とー、でかくなった。いよいよもうじゃあスキニングをしてしまいましょう。スキニング、謎の単語が出てきました。そうですね、これ骨に対して皮をつける、まあモデルを皮の代わりにつけるみたいな感じなんですが、まず一回これ編集モードではなくてレイアウトモードに抜けていただいて、ワイヤーフレームを一回解除してみましょうか。はい、まず順番がありまして、モデルを選択してから、はい、モデルを 今選択してますよね。はい、そうですね、はい、そのままシフトを押しながら追加で骨を選択していただいて、はいはい、メニューのオブジェクトから、オブジェクトから、はい、ペアレントの自動のウェイトでってやつを選びます。ペアレントの自動のウェイトでも何言ってるか分かんないけど、はい、そうですね。これで体と骨が合体したんですか。いつ何が起きたか分かんないんですけども、これでもうキャラクターが動かせるようになってるはずです。おお、マジっすか。キャラクターを動かすには、はい、ポーズモードっていうモードがあるので、そのままちょっとキャラクターを動かしてみましょう。これかな。はい、ポーズモード入りました。そうですね、例えば頭とかを掴んでいただいていいですか。はい、おい、ちょっとそうですね、髪の毛がちょっと髪の毛来ないですよ。まあちょっとこれは後でね、直すとして、例えばちょっと肘とかを回していただくとか、ここね、はい、おお確かに動いてます。普通であれば結構ウェイトっていうのを頑張って手で塗らなきゃいけないんですけど、今自動ウェイトでもある程度ちゃんとしてくれるので、おーおー、ちょっとこれでもうちょっと歩いてるみたいになってますよ、これで。ちょっと髪の毛だけ気持ち悪いんで、ここだけウェイトを塗ってしまいましょうか。髪の毛なんとかしてください。これ、そうですね、ウェイトを塗るモードというのがあるので、ウェイトを塗るモード、一旦オブジェクトモードに戻っていただいて、はいはい、そしてちょっとモデルの方を選択していただいて、モデルを選択、はい、今度ウェイトペイントモードというのがあるんですね。あ、本当だ、ウェイトペイント、なんだこれ、はい、今これ足だけちょっと赤くなってるのはですね、はい、足の骨に対して塗りますよっていうモードの状態になってるので、足がちょっとちょうど塗られてるのでハイライトされてるっていう状態です。なるほど、どういうことこれ。まず今から頭の骨の塗り分けをしたいので、はい、頭の骨を選択した状態にするんですが、画面の、右の方のプロパティパネルのところにですね、緑の三角形みたいなアイコンが下に見えてるんですが、あ、これ、はい、焦点グループっていうのがなんかたくさん文字が並んでるんですが、これですね、はいはいはい、矢印とかを押していただくとどんどん上に上がっていけるんですけども、うんうん、頭のあたりの骨をちょっと探していただいて、あ、これだ、耳と顔は赤く塗られてるんですが、体、はい、髪の毛は赤いままなんですね、はい、この塗りつぶしブラシをに選択されてるので、それはそのままブラシで、こことあ、そうですね、それでちょっとただ少しブラシが小さいですね、もう少し半径大きい方が、こんなアナログな感じでいいですか。そうですね、大丈夫です。最終的にはちょっとアナログにやる部分もあるんですが、今回なので、これで本当であればこの膝がどれぐらい曲がるかとかも調整できるんですけども、なるほど、なるほど、大変なので今回ちょっと自動のままにしちゃいましょう。で、髪の毛だけちょっと塗り忘れていたので、そこだけペタペタっと、これ全部赤にすればいいんですか。あ、その通りです。あ、これでもマフラーのとことかに入っちゃうな。そうですね、なのでちょっと一回首曲げてみましょうか。首を曲げる、ちょっとめんどくさいんですが、一旦オブジェクトモードに抜けて骨を選択してポーズモードに入って、一旦オブジェクトモードに行って骨を選択してポーズモード、はい、それで首を下とかに今度はついてくると思うんです。あ、本当だ、髪の毛ついてきた、はいはい、おお、すごいすごい、あ、後ろが右にワンってなる。ここだけ、まあ、実際に曲げた状態で確認してしまおうかなという、ここを、直したいからオブジェクトモードに行って骨を選択してウェイトペイントで、はい、ここの伸びきってるところを赤くなるように塗ると。あ、その通りです。でもこれ結構難しいですね。そうなんですよね、ポリゴンを一部隠したりもできるんですけども、その辺使って頑張ってやらないといけないところで、これは皆さんこんな苦労してウェイトペイントやってるんですか。そうですね、しかも結構これ今回ぐらいの骨だったらまだいいんですけど、はいはいはい、顔を動かすための骨とかになってくるともっとシビアで、あ、そっか、なかなか大変なとこですよね、ここら辺は。
あ、でもこれもまあまあできてるんじゃないですか。そうですね、うん、ちょっと変なとこ残って、あ、な、首に入っちゃった。これ消しゴムみたいなのないですかね。消しゴムで塗ってしまうと消したやつがどこに行くかって問題があってですね、消すというよりは今度逆に首の方で塗るっていう方がやった方がいいですね。まあ、今回やっぱアンドロしちゃった方が早いかもしれないですね。首に当たらないようにうまいこと塗って塗りつぶしてほしいな。そうですね、ベチャーって塗りたい。まあ、まずはこんなもんでしょう。じゃあ簡単にアニメーションをつけてみましょうか。え、もう他のウェイトはいいんすか。あ、多分他のウェイトは大丈夫です。あの自動ウェイトで今回は最初は行きたいなと思っていたので。なるほど、これちょっと元に戻したいんだけど全く元に戻すことって難しそうですね。ボタン一つで戻せるんですよ。え、トランスフォームクリアっていうのがありまして、最初にこの骨を入れた状態っていうのを覚えてくれてるんですね。メニューにあるポーズからトランスフォームクリア全てってやつを選ぶと、あ、またで最初なんで難しいアニメーションというよりはなんか手を振るぐらいがいいと思うのでそこら辺を作ってみましょうか。はい、アニメーションの作り方なんですけども非常に簡単で、動かした状態でキーフレームを打つとその状態が記録されるんですね、うんうん、でその状態から次の状態までっていうのはコンピューターが勝手に保管してくれるので、あ、その間のコマをってことですね。そうです、そうです、はいはいはい、ちょっと一回0フレームに戻りましょう。ちょっとフレームが今中間、あ、これ、あ、そうですね、それがタイムラインというやつで、ここが時間を表してますね。ゼロ、ここからスタートでいいと思うので、一旦全部のこの状態をキーを打っておきたいので、ポーズモードで A キーを押して、骨が全部選択されている状態にして、キーを打つのはショートカットがありまして、I を押すとキーが出ます。はい。はい。で、これ、いろいろ聞かれるんですけども、1回転スケールってやつですね。1回転スケール。はい。そうすると、何やらポチっていうのが打たれたと思うんですが。黄色いポチが。はい、なんかありますね。これでキーフレームが打たれてます。ほほ、例えば20フレームぐらいに動かしていただいて、10フレームで右手をちょっと上に持ち上げて、これぐらい、あ、そうですね、その状態でまた I を押してキーフレーム、はい、でやるとですね0から20までの間っていうのはコンピューター勝手にやってくれるので、再生をしてもいいのかな。おお、素晴らしい。プロパティパネルの方に上から3番目ぐらいのこのプリンターみたいなアイコン、あ、これ、はいはいはい、そうですね、そこのとこ見るとフレームレートが 24fps って書いてるので、ちょっとアニメーションとかに近い数字になってますね。あ、本当だ。ゲームは24だと結構都合が悪いので、はい、30しちゃいましょう。30、これで30フレームの手を上げるアニメーションができた。めっちゃ簡単じゃないですか。そうなんですよ、ちょっとだけ手を下げる感じ。うんうん、あ、キーフレームを打たないと。そうだ、忘れてた。自動キーっていうのもあるんですよ。再生ボタンの横のとこにある録画みたいな丸いボタン、はい、それつけてるともう勝手にキーフレーム打たれるので、おお、楽かもしれないですね。こういうことでしょ。これでいいんじゃない。あ、いいですか。もっと早く動かしたいな。まあ今打ったキーをちょっとちょこちょこと前に詰めていただく。こういうことかな。なんか微妙だな。こことここをコピーしてくれればいい感じで手振るモーションになりそうなんだけど。じゃあコピーをしましょう。ポーズっていうところのさっきのメニューにですね、現在のポーズをコピーっていうのがありますね。ショートカットキーもありますね。コントロール G でいけるってことですか。そうですね。2個同時にいけないもんかな。あ、いけるかもしれないです。コントロール V。 あ、いけるいける。あ、いいですね。あ、サクサク作れそうですね。で、これでちょっといい感じじゃないかな。ほい。あ、あ、いいですね。ちょっとゆっくりだけど、あ、まあこんなもんかな。そしたらいよいよアニュアルエンジンにインポートしてみたいんですが、はい、モデルを書き出していただきたいので、はい、ファイルのメニューからエクスポートというところを押していただいて、エクスポート、まあ FBX、 いろいろ書いてはいるんですが全部そのままで大丈夫なので、全部そのままエクスポートですね。はい、はい、おーおーおお、来ました来ました。またんとこ気になるな。裏返しになってるとかかな。裏返しになってますね。やっぱそっか。やっぱここだけこっち向いてますね。それだけ裏向きだったので、